チャオ、あちゃんです。今日のあちゃんちの晩ご飯の後のデザートタイムは、スカイベリーのプリン食べましょう。カップマルシェスカイベリー、栃木県産スカイベリーのプリン、めっちゃ美味しそう。食べよう。いらんの？ゲーム始めたんかいな。声出さんでいけんの？ゲームを始めましたわ。ちょっとぐらいだったら声出し目がちっちゃでもいいけどね。任天堂は引っかからへんから。ではいただきます。あ、おいしい。いちごがね、あのいちごプリンってこう甘くて、いちごの、いちごの菓子って感じやん。じゃなく本場のいちごみたいな甘酸っぱさ、美味しい。もう本格的なあのいちごの感じがする。こうね、いちごのデザート、いちご牛乳とかいちごプリンとかって、あの甘いお菓子のプリンの味がするやん。 でも実際その果物のいちごを食べると、果物になるのかな、野菜なのか、いちごは果実のね、あのいちごを食べると、あの甘さじゃなく、ベリーの酸っぱさがあるやん。いやね、美味しい。栃木県産スカイベリーです。美味しいね。スカイベリーでこっちで見たことないな。見たら、いろんなね、その土地その土地でいろんなイチゴがあってね、ブランドイチゴ美味しいね。奈良はね、アスカルビーだけどね。栃木ってとちおとめが栃木城だっけね。イチゴってみんな可愛い名前ついてんね。いちごピューレーって書いてあるわ。おいしい。またスマブラやっとんの。ごめん、スマブラ配信したい。美味しかった。スマブラやってないよ。あ、やったわ。はい、ということで、スカイベリーのプリン、栃木県産スカイベリーのプリン、美味しかったです。カップマルシェ、結構ね、あのカップマルシェのも美味しいよね。また、なんか美味しいものあったら探して買ってきます。はい、ということで、今日のあっちゃんちの晩ご飯の後のデザートタイムは、栃木県産スカイベリーのプリンでした。美味しかったです。ごちそうさまでした。ドンキで68円でした。では、またね。バイバイ。今日のあっちゃんのデザートタイム、栃木県産スカイベリーのプリン、よかったよ。また見たら高評価を、応援コメント、チャンネル登録して、これから見てくれたら嬉しいです。ではまたね。バイバイ。